こんにちは、ピカチュウ長井です。四文字熟語には様々な意味が込められています。その意味を知ることで覚えづらい四文字熟語も少しは覚えやすくなるんじゃないかなと思います。というわけで今回は栄枯盛衰という四文字熟語のお話です。栄枯盛衰、これはもう結構見たまんま、栄というのは繁栄の栄、草木が茂る様子から盛んになる、盛んになるという意味になります。栄と枯、盛んになったり、それが枯れていくように衰えていったりという様子を表している言葉です。それから盛衰、こちらも盛んになる、衰える、ほぼ同じような構成になっています。上者必衰という言葉があるように、盛んであるものは必ず衰えるといったような意味が込められています。したがって栄枯盛衰の意味を展開してみると、栄えては枯れ、盛り上がっては衰える、栄えては枯れ、盛り上がっては衰える、そういった世の中の儚さを表した四文字熟語です。ぜひ漢字だけではなくて、そこに込められた意味も一緒に覚えてみてください。以上、ありがとうございました。